待たせたかい？この約束の地でわしとお前が今向き合った。これだな。力任せでは訪れぬ綾、これぞ絆とわしは思う。これだな。今様の絆、これだな。運命の大一番、全軍死力を尽くして家康様をお支えするのだ。俺たちこそ大義、国を思うこの軍こそ官軍だ。耐え忍んできた皆だからこそ今この戦も耐え忍げる。お嬢はもう増やさねえと誓ったはずなんだが、我らが50人がかりで挑んでも到底及びますまい。大事ないか勘弁。心配無用さ秀吉、僕は無理などしていない。オーケーオーケーオーケー、弱気になるな。私は主を信じるのだ。あなたのせい、官軍の色に見える。私の思い過ごしであればそれでいいか。よう家康、この戦借りるぜ。こいつにちょいとばかし見せたいものがあるんでな。伊達氏、ここで私に何を見出せと。その答えはお前しか知らない。あんた自身で気づくんだ。己を変える光にな。あなた方はまばゆいな。この眼球を腐らせる。死してなお続く尊き絆、だが今はそれを求めない。みんな必ずや生きて帰ってくれ。前座にも過ぎぬだろう。しばしお付き合いいただこう。気づくのだ、内戦地王朝に代わる新たな拠り所を。愛も変わらず綺麗な技だ。そこは昔と変わらないな。私の起こすしまきなど柳をなびかせるがせいぞ。そちらも随分と培ってきたのだな、絆の力を。軽くなる天へ、家康様のおそばへ。分かってんだろう、チャレンジャー。ボスは最後よ。どうだ、見えたか。足りねえってんなら何度だって連れ回してやるさ。さて、俺は俺で楽しみとするが。ケム、竜王の名は水郷じゃねえ。豊臣の世となれば強きに富む国が千年続くのだ。独眼竜、お前は新たな絆を手に入れたのだな。お前がそうするようにわしもまた絆を抱き続けよう。何を鬼としようとも官兵衛様を欺けはしない。教えてくれ、お前の強さの源は何だ。ひとまずわしは手を出さないが、ほどほどに頼むぞ、独眼竜。オーケー、ゲストとしての分はわきまえる。いかん、ここで全員を失うな。流れは明らかに我が軍にある。このまま東照を地へと引きずり下ろしましょうぞ。頭を空にして切ってこい。そうすりゃわかる。もう少しだけ耐えてくれるか。お任せを。おいおい、あいつには息切れってもんがねえのかよ。我が怒り、剣王のみ地を砕け。思いの丈を全てさらす。人を引きつけ、そして導く天性の差が。豊臣に無限の栄華。
ああ、分かっているよ、忠勝。もうお前の心から目を背けたりはしない。家康様、我らは徳川兵であったことを誇りに思いますと。んじゃ、ゲストは去るとするかね。また会おうぜ、家康。竜王主催のパーティーだな。あの忌々しき旗のすべてを消してやったわ。ご詰めもいいが、やはりわしの宿命は先陣だ。障害になれるとは思わぬ。この拳の前思わぬが、なってみせよ。みんなの思いを考えれば、手を取り合うなら夢物だ。わけもなかったな、三兵衛よ。そうだね、豊臣に無限の栄華。忠勝様のみ。いや、我らも徳川の一兵よ。無の境地にさえ至れば、貴殿すら打ち果たせよ。お前に何か奏でよ。破砕せよ。あればみんなが泣くんだ。このまま破れ去りはしない。絆が力に劣るものと人の心に刻まずはしない。秀吉に従わなかったことを後悔するという。民を導くのはわしかお前か。共に残そう、この世の非業に破れぬ希望を。君は秀吉を裏切って、そのことを許すつもりはないよ。わしも許しを請うつもりはないさ。家康様のお力になれるのは忠勝様だけじゃない。主の余気だくみか、我の悪だくみか。いい演奏だったよ忠勝。お前の勝利を疑ったことは一度もない。だから今度も疑わない。こんな別れを迎えるのも一つの幸せなのかな。最後までわしを思い続けていてくれて。よし、あとはみんなに任せるんだ。これは恥じるばかり。だめだ。無敵主人。違う。絆は不滅。まだ時間はある。もうすぐ君と僕の夢が叶うんだ。秀吉。